皆さんこんにちは、道楽です。ブラックフライデー出てこなかった。 Amazon さんのブラックフライデーでポチポチっとしたものが届いたので、早速ねちょっと開けていきたいと思います。言ってもね、なんかこう皆さんがね喜ぶような、なんかこうカメラとかね、レンズとかね、そういうのが入ってるわけじゃないんですよ。もうあのおじさんのお小遣いの中で買えるね、程度のものしか買ってないので、大したものは買ってないんですが、ちょっと一つはね、これ。これですね。はい。白馬さんの、これなんて言うんだっけ。あ、そうそう、インナーソフトボックスってやつですね。02、400ってやつですね。買いました。で、もう一つが、なんかいっぱい、粉みたいなのが出てきた。もう一つはこれですね。これはですね、みんなにあんまり関係ないと思うんだよね。よいしょ。はい、カメラのケージですね。これは M、あの EOS のね、M50 とか M5 とか M50 用のケージなんですよ。で、僕 M5 とか M50 は持ってなくって、初代のね EOS M を持っていて、一応こういうね、これは何だったっけな、 M200 とか用のケージなのかな。もうすでにあの古くてね、 EOS M のケージとかはもう売ってないので、それを代わりにつけてたんですが、見ての通りね、これまっすぐつけられないんですよ。隙間が空いたりで、こう首振っちゃうんですよね。で、この、マジックランタン、EOS M でマジックランタンをこう、なんていうね、あの、知るきっかけとなった YouTuber さんでね、最近全然更新されてないんですけど、ジークさんっていう、まあ、世界的にも有名な、マジックランタンと EOS M の組み合わせの YouTuber さんいらっしゃるんですが、そのジークさんがね、この M50 用のやつを使ってらしたんですよ。で、これいいですよ、みたいな。ただちょっとメーカーが違うんでね、サイズが合うかどうかちょっとわからないんですけども、これをね、安くなってたんで買ってみました。で、これにまあちょっと入れ替えてみようかなっていうのが一つと、まあ、これはね、そんな、もうその程度の単純な話なんですが、で、こっち。これはね、ちょっとね、ある考えがあって、買ってみたんですよ。それはですね、前回の動画でちらっと見せたこれ、 GU のラウンドショルダーバッグね、1990円のラウンドショルダーバッグ、これをカメラバッグにしてしまおうという感じですね。意外と紐はなんか俺柔らかくしっとりしてていいですね。ただちょっと重いものを入れた時に痛くなりそうなので、ここにはね、パッドみたいなものを後でつける必要あるかもしれないですけど。で、こいつを開けてですね、一応ね、ここがこういうふうに取れるので、この状態でも使えるんですが、で、こういうのを開けて、ガッと開けて、中を開いて、出すんで、ね、意外とね街があるんでいけるかなと思ったんですよね。意外と入りにくい。どうしたの？
待ちはいいけど口がちょっと大変かな。ちょっと潰し気味で入れていって、いや、あ、いいですね、いいですね、いいですね、うんうん、はい、こんな感じで。実はこいつの1個ワンサイズ大きいので500っていうシリーズがあって、それだとこの横方向、横方向ねもうぴったりぐらいの、ケースなんですよ。でもあえてここにね10センチぐらいこう隙間が空くようにしました。なぜなら、こいつをね使うの想定してるのはこの5000円シネマカメラ、ね、これがポンと入ってもらって、こんな感じかな、どうしようかな、こんな感じかな。でまああと1本オールドレンズが入りゃいいかなみたいな、あと1本ねオールドレンズが入ってくれればそれで十分かなみたいな、そんな感じなんです。まああとはまあ予備のバッテリーとかがね入れば、それはまあこの辺のポケットとかで入れられれば十分かな、その程度に考えていて、じゃあこの隙間は何にするのっていうと、まあ正直あれですね、1泊2日ぐらいの小旅行に行くときに、まあ中に入れておく洗面用具とパンツと下着のねパンツとアンダーウェアのパンツとシャツぐらい、まあ、T シャツ1枚とパンツ1個とタオル、フェイスタオルと、まあ、歯ブラシセットみたいなのをくるくるっとまとめてズボンと入れておけるスペースがあれば十分だなと。でこのカメラとレンズ、予備のレンズが1本、そんな感じを考えていました。なのでちょっとあえてね、幅の狭いちっこいやつをこのケースは買いました。でこいつはさらにねこういう使い方もできるかなと思っています。要は、こう地面とかにねこのままドスンと置いてポンと置いて撮る、もしくはこのストラップの部分を肩にこうかけてね、で肩にかけてこれをね、首から肩にで固定した上でこの上にこう置いてカメラを安定させて撮る、カメラサドルだったっけな、なんかそういう名前のものが専用品であるらしいんですけど、中にビーズクッションみたいなのが入っていてね、でカメラをこう支えるときに、まあ実際にこう持つときに、手だとねプルプル震えて振動が伝わっちゃうんでドスンと置いて、でかつこうこのなんていうんでしょう、カバンの上に置くことによってその手の方にね負担がかからなくなるので長時間の撮影でも楽になるというふうな、カメラサドルだったかな、そういう名前 のアイテムがあるんですが、それのまあ代わりにもなるよと。でカメラバッグにもなるよと。でかつ、まあ、1泊2日の小旅行で必要な最低限必要な着替えをここに詰めていくよっていう、そういうちょっとねバッグに仕立てたいなと思ってこのインナーバッグを買いました。でね、あとね、もう一個ね、ちょっとね、ブラックフライデーとは直接は関係ないんですが、まあ、この時期にポチったやつが、多分12月過ぎにならないと届かないので、まあ、それをまた届いたら後日、気が向いたらご紹介しようかなと思うんですけども、今回、ブラックフライデーで、まず第一弾に買ったのは、ブラックフライデーは直接関係ないですけど、まあ、自由さんの感謝祭で買ったこのバッグに、ブラックフライデーでこの、インナーバッグですね、白馬さんのこれインナーソフトボックス、あえてちょっとちっちゃめ横幅方向 のちっちゃめの400を買って、であとはこちら、5000円シネマカメラ のケージ、もうちょっとこうフィッティングのいいものがないかなということで、この EOS M5 とか M50 とか用のものをちょっと買ってみました。ドラッグ三昧ではね、ドラッグ三昧このちらのチャンネルではこういったカメラ の, その
に関する、カメラや撮影に関するなんかね便利グッズのご紹介であったり、アメカジのお話であったり、プチプラの、ね、あの服の話であったり、ドライブであったり、食べ歩きであったり、デジタルガジェットの話であったり、大人のね男性の方に興味を持っていただけるような情報を発信しております。もしねそういった情報を、今後も見てみたいよということでございましたら、チャンネル登録、また今回のこのインナーバッグとラウンド、ショルダーバッグか、ジフューサーのねこの組み合わせが面白いなと思っていただけましたらグッドボタンいただけると幸いです。それではまた次の動画でお会いしましょう。ドラクでした。